を預けまして、楽しいステージを楽しんでいただきたいと思います。それではどうぞよろしくお願いいたします。
一緒にやってください。お願いします。
開いた。ありがとうございます。今日は第1部、第2部ということで、今第1部6曲をやってもらいます。その3曲が私ですね。いつもこちらの方の昭栄通りの皆さんには本当によくしてもらって、リメンバーロックカンタの時はね、毎年こちらでそのピカパオさんの前あたりで演奏してるんですけれども、皆さんここの昭栄通りの皆さん快く受け入れてくれて、賑やかなしいよ優しい声をかけていただけるので、今回ねこちらのメインステージで演奏させてもらえることになりました。本当に感謝しています。はい、フォルクローレっていう曲、音楽、意外と皆さん実は聞いたことある曲が多くて、次の曲もきっと耳にしたことはあると思います。オリエントカフェっていう曲ですね。どんな曲だったか聞いてみると分かるかな。はい、モビル曲ですね。オリエントカフェ。
皆さんに元気を入って、楽しんでいきたいと思います。次はね、イミディタリーですけども、南米ボリビアっていう国のカルタの国の曲なので、実は今日本に来てまして、全国でライブをやってます。よろしくお願いします。非常に優秀な踊りの曲です。ぜひ皆さんの手拍子をお願いします。大決戦、旅行者みたいだ。
じゃないかな。この曲も聞いたことある人は多いんじゃないかと思います。どうも演奏ありがとうございました。皆さんどうぞ大きな拍手を、ご協力を楽しみにしていてください。それではですね